車っていうのは、人間の身体能力を拡大した道具って言いますか、ものって言われてますよね。手足の延長線上にあるもんだっていうふうに思えるような間柄っていうんですかね。これが人馬一体の神髄なんですよ。馬が乗り手の感覚を分かって、今こういう走りをして矢を射るっていうその馬と射手のコミュニケーション、車とドライバーの間にもその関係を作ろうと。なぜそうしたいかっていうと、思い通りに動く楽しさなんですよ。最先端の機器で測れば、筋電図も測れば G センサーもあればデータが取れるようになってるわけですよ。例えばね、シフトレバーの位置のここの位置にあるのか、ここの位置にあるのか、ここの位置にあるのかっていうのはみんな筋肉のその働き違うわけですよ。操作のための人間に入る力っていうのが全体バランスしてる必要があるっていうのがね、